アクタス法人営業部の柏木と申します。今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日はリノベルさんの新しいモデルルームのスタイリングをお手伝いさせていただいたので、そちらをお借りして撮影してます。2つの物件、全く違う雰囲気なので楽しんでいただけると思います。わかりました。じゃあ今日はよろしくお願いします。お願いします。では早速ちょっとお部屋のご案内させていただきたいなと思います。今回はリノベルさんの物件でも非常に珍しくて、壁がこういうラワン合板といいまして、そのままの仕上げになってます。通常こちらにこうクロスを貼ったりしてお家で仕上げていくんですけれども、より住まわれる方にカスタマイズのこう自由度をっていうので、新しいコンセプトのリノベーション物件になりますね。そこに合わせて作られたこのスタイリングっていうのは、はい、どういったものをイメージされているんでしょうか？住んでる方の人となりといいますか、ちょっとカルチャーだったりとか好きなものっていうのがしっかりこう現れるようなスタイリングにさせてもらってます。かなりちょっとこう色目もポップな感じになってるんですけれども、特徴的なのがこういうソファーですね。一見ちょっとソファーに見えないような感じのモジュールになるんですけれども、新しく出た新作のソファになるんですけれども、弊社で人気のデンマークのブランドのアイラーセン社からオリジナルブランドとして出たフーマというブランドのソファになります。クオリティはもうアイラーセンっていうことなんですかね？そうですね、アイラーセンクオリティで、よりちょっとこう低座の暮らしだったりとか、海外だとなかなかこういうスタイルっていうのはないんですけれども、よりこう日本の住宅に合わせたようなソファを今年デビューさせましたので、それをちょっと今回はスタイリングに使ってます。長方形と正方形のモジュールと、あとこのバッククッションの3つで構成してるんですけれども、こういうふうにバッククッションをこちらに置いていただくと、こういうカウチソファーにもなりますし、あとこっちのバッククッションの向きを90度変えていただくと、こっち向けのL 字のソファーとしても使っていただけるっていうような感じです。で、この正方形の半分のモジュールは、このソファーに積み上げていただくと通常のソファーの高さになるので、こういう感じでちょっと高低差をつけたコミュニケーションを楽しんでいただいたりとか、セクッションをこう前にしていただくと、もう普通のソファーと同じような感じで座っていただけるソファーになっています。なので最小限の、モジュールを最初買ってもらって、例えば家族が増えるとかリビングがちょっと広くなったっていう時にどんどんこうモジュールを買い足していただくと、結構大きなソファーを組めたりもするので、これからちょっとソファーお買い替えとかをご検討の方とかはすごくいいかなと思います。ソファーの高さも結構低座のものになるので、お部屋がちょっとコンパクトで高さのあるものを置くとちょっと圧迫感が出てしまうっていう方とかにもすごくおすすめですね。なるほど。スタイリング全体としてはどういったことを意識されて、ちょっと改めてもう少し聞いてもいいですか？スタイリングとしては、まだお子様のいらっしゃらない若いちょっとご夫婦を設定させてもらってます。内装の躯体自体がこういうラワン合板をこうむき出して使っていたりとか、床は塩ビタイルのシートをこう敷き込んでいたりとかっていうちょっと特徴的な内装だったので、そちらをこう生かすような感じにして、このフォーミーのカラーバリエーション全部で5色あるんですけれども、カラーバリエーションを使ったりとか、あとグッド 80% の落ち着いたグレーとナチュラルのカラーリングを組み合わせて、他の雑貨とかでちょっとポップなカラフル楽しい感じに仕上げてます。奥のそのシェルフはどういったものなんでしょうか？このシェルフはグッド 80% の商品で新作のものになるんですけれども、ドミノシェルフという名前のものになってます。今2段のモジュールを3つ並べて色違いで展開してるんですけれども、このシェルフ自体が横にも向けていただいてもいいですし、背合わせにして使っていただいてもいいという、結構こちらもかなりフレキシブルなアイテムになるので、そのあたりもこのフォーミーと同様ちょっとこの自由度の高い住宅っていうところに合わせて採用しています。
今回かなりカラーも取り入れてらっしゃるなという印象なんですけど、どういった収まりがいい形でここまでのカラーは合わせることができるんですか？結構多色の色を置いてるように見えるんですけれども、実は使ってる色のそのトーンっていうのは結構絞っていて、このテラコッタっぽい感じの色とロイヤルブルーっぽい感じのブルーっていうのが、グッド80だったりとかフォーミーだったりとかの色にもすごく使われている色になるので、そこを中心に少し範囲を広げたっていうような感じですね。でアクセントにこのイエローを使うことで補色の効果が出て、結構ポップで楽しい感じの雰囲気になります。色の使い方としては、明るくてポップで楽しい感じの印象にしたいときは、例えば4色とかっていう色の数を多くしてもらって、で少し落ち着いた雰囲気にしたいっていうときは色をこうどんどん絞っていくっていうような感じで、色を絞った中で明るさで組み合わせていくっていう風な組み合わせにすると、ちょっとモダンで落ち着いた雰囲気になるかなと思います。じゃあ次、ダイニングのシーンご紹介させていただきたいと思います。ダイニングはこのグッド 80% のパーテーブルですね。こちらの60角の正方形のものと1200ワイドの長方形のものと2種類使ってます。この細長いタイプのものはお家の中でコンソールとして使っていただいたりとか、こういうちょっとした壁の隙間に入れていただいて、リビングとダイニングをこう間仕切るようなアイテムとして使っていただいてもいいかなと思っています。ポイントは2つありまして、1つ目は色の使い方ですね。全体的にこう柔らかくて優しい空間が好きな方は、色のトーンをナチュラルな白とかベージュとか茶色とかっていうので合わせていただくのがいいかなというふうに思うんですけれども、よりちょっとこの中にもスタイリッシュでモダンな雰囲気を入れたいっていう方は、こちらのハースツールの椅子にあるような感じでアクセントになるような強い色っていうのを入れていただくのがいいかなというふうに思ってます。今回ちょっと発色の強いブルーを入れてるんですけれども、サイドの高い色を取り入れていただくとおしゃれでスタイリッシュな感じになるかなと思います。で、2つ目は素材の取り入れ方で、今回照明にアルミでできた照明を採用してまして、ナチュラルにしたい方は紙のシェードのものだったりとか布のシェードのものっていうのを採用いただくのがいいかなというふうに思うんですけれども、よりちょっとおしゃれでスタイリッシュにしたい方は、こういうちょっと金属製のものとか石目のものとかっていうのを入れていただいて、違った素材を重ねていただくっていうこともポイントになるかなというふうに思います。じゃあ奥のカーテンはどういったものなんでしょうか？こうずらっと並んでますよね。そうですね。カーテンもグッド 80% の、マルチクロスを使ってます。で、今回は窓がここの壁を境に2つに分かれてる窓で、こういうお宅の方すごく多いと思うんですけれども、こういう横長に窓が広がったお家に関しては大きな一つの窓として捉えることが結構多いです。そうすることでワイドの広さもすごく感じられますし、今回はグッド 80% のカーテンをブルーをちょっとアクセントにしてグレーでこう挟んで使ってるっていうような感じです。メインのカラーはお部屋の全体の中のいろんなところに使っていただいてもそんなにごちゃごちゃならないので、ソファーだったりとか窓周りだったりとかに使っていただいても OK だと思います。このマルチクロスが長さが2300あるクロスになるんですけれども、その高さに合わせてここをこう折り返して使っていただくことができるクロスになるので、カーテンのデザインとしてこの折り返した部分っていうのを使っていただけると思います。このカーテンがマルチクロスになるので、こういう感じでお部屋のこう間仕切りとしてもお使いいただけるカーテンになります。レールがないお宅も壁に直接ピンで留めていただいたりとかして、壁の一部として間仕切りカーテンとしても使っていただけると思います。次の部屋は全然また毛色が違うんですか？そうですね。次の部屋はもう入っていただくと分かるんですけども、内装の仕上げも全然違いますし、あと使ってるその家具のカラーリングっていうのも違うので、さっきの色と素材の話とかっていうのは次の物件でもたくさんできると思います。じゃあ次の物件のご紹介もお願いします。はい、ぜひ楽しみにしててください。次が、2軒目のお部屋になります。だいぶこうシックな感じの印象でスタイリングしたお部屋になりますので、ぜひこちらもご案内できればと思います。ここの物件はもともとリノベーション自体かなり色も絞っていて、使ってる面材も
本当に少ない面材の中ですごくこう高級感だったりとか質の良さっていうのを大事にしてリノベーションのプランをリノベルさんの方でされてるので、私も家具の方は同じようなコンセプトでスタイリングしてます。できるだけ少ない色目の中で石だったりとかファブリックとかっていう素材をこううまく重ねていくことで質感の良さとか高級感っていうのを出したスタイリングになってます。この物件自体が駅地下の高立地な物件だったので、マンションをこう住み替えられるような方でしたりとか、戸建てからマンションに引っ越されるような方っていうのを想定していて、小さなお子様がいらっしゃるような方っていうよりかは、お子様も中学生とか高校生とかって大きくなられたようなご家族を想像してスタイリングしました。さっきとまたこうスタイリングのテクニック的な部分も、だいぶ違うのかなと思ったりもしているので、はい、そのあたりも細かくお伺いできればと思います。ぜひよろしくお願いします。ではまずリビングからご紹介させてもらいます。今回リビングの特徴はこう大きなソファーを置いたっていうところが特徴で、さっきのお部屋では割とこうフレキシブルなちょっとこう可変性のあるソファーを置いていたんですけれども、この物件は家具をいろいろ入れ替えてアレンジするっていうよりも、家具はもう固定でゆったり暮らしていただけるっていうのをイメージしてます。ソファーはアクタスの最近デビューしたパークというソファーになってまして、これも一応モジュール式のソファーになるんですけれども、この L 字の組み替えもできますし、まっすぐなすごく大きなソファーを作るっていうこともできるようなソファーになってます。一番の特徴はこのエアフォームという素材を使っていることなんですけれども、このエアフォームっていうのが今デンマーク、アメリカ、カナダ、中国の世界4カ国で特許を取っているちょっと特殊な素材になってます。通気性が非常に優れているのと、あと耐圧分散性も優れている素材になってます。なので年中気温の影響を受けずに心地よく座っていただけるような素材を採用してます。で、もう一つ結構ソファーを選ぶ部分で皆さん気にされるのが、座った後にここの部分だけへこんでしまってるっていうようなことってすごくあって、でちょっと叩いて戻してくださいみたいなことあるんですけれども、すごく復元性にも優れてる素材になってるので、長くこのソファーの見た目というんですかねをしっかり楽しんでいただけるソファーになってます。座り心地は本当にもう体をしっかり任せていただけるような座り心地になってますので、ちょっと大きめのゆったりくつろげるソファーを探してるっていう方にもすごくおすすめですね。手前のテーブルとかだと結構変形した形だったりするじゃないですか。はい、その辺ってどういった意図でどういうふうにスタイリングされたんでしょうか。ソファーが結構大きな、L 字の四角いキューブ型のソファーになってるので、できるだけダイニングとの空間を間仕切らないようにこういう円形のラグを持ってきたり、こういうちょっと変形型の有機的な形のリビングテーブルを持ってきて、リビングとダイニングのつながりを持たせてるっていうのが特徴ですね。さっきの物件はどちらかというと楽しくて明るい雰囲気っていうので、ちょっと色をたくさん使っていたっていうところが特徴だったんですけれども、ここは色をグッと絞って高級感とスタイリッシュさを出したっていうのも特徴です。色のレンジでいくとモノトーンの白、黒、グレーの中のグラデーションの色を使ってベースの色は作っていて、でアクセントにブラウン系の色をクッションでしたりとかっていうのを使ってます。これを入れることによってここの物件オーク材の床材になるんですけれども、こういう明るい床材にこういうウォールナットの濃い家具を持ってきていただいても、このラグがうまく床と家具をつなぐ役割をしてくれてるので、しっかりまとまるような感じですね。じゃあ次、ダイニングのスペースご紹介したいと思います。ダイニングは今回2メートルのちょっと大きめのダイニングテーブルを入れてます。だいたい2メートルだとゆったり6名様が座っていただけるような大きさになるんですけれども、素材はセラミックの素材を採用していて、セラミックの素材はすごくメンテナンス性に長けてますので、例えば傷だったりとか、水染みだったりとかっていうのが経年変化で気になるっていう方には非常におすすめの素材ですね。内装の使ってる色がグレージュのカラーだったので、このお宅だと結構ナチュラル系の
やっぱ白とかオーク材の柔らかい感じの雰囲気もすごく合うかなと思ったんですが、あえて強い色を入れることでさらにこうモダンさを結構グッと出してるっていうところはポイントかなと思います。でその上でざっくりしてるとかちょっと目が細かいとかっていう生地のその織り感とあと素材感っていうのを結構細かく重ねていってるっていうような感じですね。お宅にこういうちょっとニッチスペースがあるとか玄関を少し飾りたいけど全体的な統一感を出したいっていうような方には色をグッと絞ってでその分素材でこうちょっとバリエーションを持たせるっていうようなオブジェとか飾るものを選んでいただけるといいかなというふうに思います。他は結構アクタス製品でディスプレイしてるんですけれども、こういう大理石のものでしたりとか、最近でしたら大理石もこういうトラバーチンとかっていういろんな石物を取り扱っていたりするので、ぜひ店頭で見ていただけると嬉しいなと思います。全体の空間通してすごく上質な空間だなという印象を受けてはいるんですけど、嬉しいです。そこってやっぱこう素材感だとかそういう細かい部分になってくるんですかね。一つはやっぱりその質感みたいなのはすごく大事かなというふうに思ってます。そこはアクタスがすごく大事にしているところでもあるので、本物の質感のものを長く使っていただけるっていうところを軸に商品をセレクトしていたり開発してたりするので、質感みたいなところは結構その上質さには欠かせない部分かなっていうふうに思ってます。その上で使う色目をどのぐらいにしていくかとかっていうところを決めていくと上質な空間が仕上がるんじゃないかなというふうに思いますね。今日はご案内ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。1個目と2個目だと色目の感じも全然違ったので、結構幅の広さを見ていただけたかなというふうに思います。アクタス本当にいろんな商品のレンジがあるので、お一人暮らしのような方のお住まいからちょっと家族がいてもう少し高級感のあるような雰囲気が好きとかっていうところまでお手伝いできるかなというふうに思います。今回ここお手伝いさせてもらったのがリノベルさんのセレクテッドリノベーションサービスの The R by リノベルというサービスになるんですけれども、ここがなんか間取りを本当に自由に選んでいただけて、で内装の面材は本当に設計さんのプロの目線で選んでるっていうようなサービスになるので、好きな家具を置きたいっていうところから考えていけるのはすごくリノベーションのいいところかなっていうふうに思います。次引っ越す時は大きなソファーにしたいとか、大きなダイニングテーブルでいろんな人を呼びたいとかっていうような暮らし方から間取りを考えていけるので、そういう意味ではすごくリノベーションのプランもインテリア考える上の選択肢の一つかなというふうに思いました。今回かなり毛色の違う2件でしたけど、他にもリノベさんだと扱いがあったりするんですかね。今回はご紹介した2物件ともう1件、3件、アクタスの方でスタイリングさせていただいてるんですけれども、リノベルさんその他にすごく面白いリノベーションの物件たくさんされてますので、リノベルさんの物件とかリノベーションがちょっと気になるっていう方はぜひ概要欄にリンク貼ってますので見ていただけると嬉しいです。以上、アクタスの柏木でした。ありがとうございました。